ぜひ覚えましょう。今ならいくらでもトレもできるんや。 The wheel of fate is turning. あ、今は、なんだっけ、予約した人だけが体験版かな。そう、 PS ストア版を、はいはい、予約した人だけが体験版っていう名前の先行。あ、一応その どんなの？もう結構普通に触れちゃう感じの。いや、新キャラいないだけ。あ、新キャラがいない。まあストーリーモードとかの使いあれだけど。あーはーはー。まあアーケードでできるようなことはできるのか。はいはい。全然ね。今だったらちょうど熱帯が期間限定解放されてるんで。熱帯も？うん。今ネット対戦できる。昨日から今日明日だったかな。まあ確かにね。あーっと釣られた。ミュクレテガスチャー追加。ロックシーが裏回ってジャンシー、ジャンシーハンじゃねえわ。さあ戻ってきて画面端攻防が続く。そう、この片目らへんなんか怪しいからさ、家庭用でさ、どういうふうに調べとしない。まあ、そもそもバレット自体が本当にいないのでなかなかね、調べる機会。あー、楽しい、鋭い。早いな、足しっかりと合わせられている。ボビー6人からのジャンシー、ジャンシー、ジャンキー中段通るキャプチャー。ここは追加を使わずにジャンキー締めて、さあヒートレベル2、どうする。シーズンしっかりガード。ここはゴミで暴れる、前に来る。徹底的にノベ読んで難しいっていうか、ずっとそうですね、足の速さも相まって。さあカエルがいる、中段くらってロケージ浮かして、ロックから、さあ51飛ばして、もう一度地面にカエルがいる。うわっ、開いた。これはヒートレベルが足りているのでさようなら。さあ今のはかなりいい判断っていうか、前長えな、届かないかなと思ったんだけど意外と過ぎましたな。いやー、いい判断でした。というわけでまず1回戦の方、0回戦の方か、1個目の試合勝ったのはモンムスクエストです。少女の見た目に惑わされる。次の試合、次の試合、まだまだ未熟だな。あっさ、多分朝6時ぐらいまで日本酒飲んで、ゴッツのタイムシフト見て起きたの10時だから意外と寝れてない。今ザキに触ったのはハグメン。ジャンシーかぶせてボタンを押したのはハグメンね。さあ強気のボタンを押していく。奥攻め西、じゃあどう。ジャンジーカウンター、これにはバースを取っていく。さあジャンジーを使ってうまくタイプをずらしていく。視野で締めて 6A ナイスガード。もう一回 6A、 これはさすがに当たってしまう。 6C ジャンジー、ジャンジーやハンズ。さあオルギアジャンピーからゲーダンが当たって、さあ切り取っていくのはハクメン。さあじゃあゴーディー 6B からジャンピーシア。これなんだっけ、新しい小花だっけ。
あ、しかもすげえな、戻ってくるんだな、あれ。さあ、今回は通常投げ通して、ジャンディハンスから、ロクシージャンディからいつものやって。さあ、崩し切って一本取り返していく。なんだ、もう終わり。レボー3アクション、タイプえいやセット、なーえいもらった、さあ、4Cに対してジャンス系のジャンスをかわせて、これは 2B の戻り、 2B を差し返した形。ここにずらすからジャンス指導、ここで6円差し、ああなった時のバレットの攻め継続能力はすごく高いですね。Please select your character. Tsubaki Yayoi. Bullet. The Wheel of Fate is turning. Rebel 1. Action. Take it up!さあ、立ち回り、ここはすかさず駒投げ、さあ 5B 暴れている。さあ、バーナーを試しつつ、さあ、お互い固有ゲージを貯めながら戦いたいところではあるが、 3CG エリアル落として、あーやめろーと一言、トゥーダー当たってしまって、なんやかんやいいダメージを取って、涼しい。ここはコマ投げ、あなたに私の苦しさ、レベル2アクション、クリートシュー。さあ、フータイクを制していく。さあ、5番で暴れて、うお、止められた。ジャディ、さあ、とりあえず走り運んで、なんか当たってフラッシュ取るが、ガークルから、かっこいい。さあ、全力で事故らせてくる。なんとかしのぎった。グリッド、さあ、バーナー回収して、ガード、さあ、事故らせにいったら事故って、これは死ぬやつかな。さあ、商品入れて1本取り返していく。さあ、 6C が漏れて、アフター、さあ、クリットをうまく使って、これはなんだ、永久か、ジャンシー、ここでバースト、クライバーストになってしまう。これはどうも負けるのか。さあ、橋脱出して、わあ、いい、
さあエイリアル叩き落としから置き攻めはフォーマー投げ、どうですか、さあ前転は勝て中央フォーパンが通って補正切りは当たらない、パチッとなった、右が低くすればよかった、素晴らしい戦闘終了、いやー素晴らしい活躍でした。というわけで勝ったのは